6分でわかる本能寺の変。6、二条御所に籠城した際、信忠の側近たちの間で籠城を続けるか、京を脱出するか議論がありました。信忠は籠城を選択。光秀がこの規模の謀反を企てたため、京から脱出することができないと思ったからです。明智軍1万に対し信忠の周りに集まった数は1500ほど。さらに二条御所は皇族の住居となっていたため、武器や防具が全然足りません。信忠たちは軽装で、重装の明智軍と戦うことになってしまいました。信忠たちは必死に戦いますが徐々に追い込まれ、二条御所は明智軍により放火されます。信忠は自陣して果てました。こうして光秀の謀反は成功してしまったのです。